焚き火跡の灰処理の動画です。ちっちゃいアルミホイルを持ってきました。で焚き火台と、焚き火台を使う前に、石を集めて、その上で、大きな木とかを焼いた時のロストルに使った、鉄板というかトレーですね。で、焚き火シートの上に焚き火台が置いてある状態で、まず、アルミホイルを畳んで持ってきてるんですけど、ちょっと広くしますか。もうすべて焼き終わっている状態ですね。特に、普通のアルミホイルですね。これは普通のアルミホイルをこのぐらいの長さ折りたたんで持ってきただけです。とりあえずこのままこっちにやって、もう完全に火が消えて数時間経ってて、直接指で持てるぐらい全く熱を持っていない状態です。本当はそうじゃない場合は少し水をかけてかき混ぜるっていう作業が必要になりますけど、これは一晩ぐらい放置したような状態なので大丈夫ですね。大体集めた後ですけど、最後にこの下とかに関係ないものがあれば外して、これでアルミホイルの上に全ての、炭というか灰というかそのようなものが集まりましたので折り込んでいきます。折り込む時も結構灰がこぼれてくるので、もう一回焚き火シートの上に戻した方がいいかもしれないですね。ちょっと量が多いのでグズグズですね。ここで二重梱包できるようにこう混ぜていって、ひっくり返さないでそのまんま持った方が灰があっちゃこっちゃ飛び回らなくていいですね。そして二重にある程度二重というか包む
ことができたら、全体的にですね、ここが全体的に力を加えて少しずつ小さくしていく感じですね。こうすることによって灰がブシャッと飛び出る量をすごい少なく空気が少しずつ抜けていきます。でこれはお米でおにぎりをこう作るような感じですね。全体的にこうゆっくり圧縮していくと。で例えば自分のクッカーのサイズをイメージしてその大きさになるようにしていくとか、まあ何かに小さな袋なり何なりに入れた方が持ち帰りの時に、まあ、他が汚れずに済むということもちょっと考えた方がいいかなと思います。まあ、これで大丈夫ですね。この状態でさらになんかコンビニの袋にでも入れれば、まあ、簡単に持ち帰ることができるというようなことです。以上になります。